ほど強くなった。見せてもらおうか。血も骨もこの地にかけて熱するのだ。この沼はまさに俺にとっての霊地、そしてお前の墓場だ。この地では大王は不滅。我が体に刻まれた傷跡からはもはや一滴の血も流れぬ。ましてやこの傷はラオウの心を捨てた傷、我が弟と決別を誓った傷なのだ。あれはこの国の制覇を半ば成し遂げた頃であった。ラオウ、何故戻ってきた？この国の噂を聞き、真実を確かめに。もし兄者がこのままこの国を修羅の国とするのなら、いずれこの国は俺が奪う。ケンシロウを倒したら俺は必ず戻ってくる。兄者のやり方では天は握れぬ。世に覇者は一人。魔人が俺に最後の試練を与えてくれたわ。俺の中に残っていたたった一つのこと、我が弟ラオウへの思い。さらばラオウ、その日よりラオウ伝説はこの俺によって広められた。ラオウ伝説とはこの俺の情愛との決別の証なのだ。この傷とともにお前の心、この俺の心に刻もう。俺はやわなラオウではない。もはや拾おうとしても俺の心は拾えぬ。だが拾わねばならぬ。それがラオウとの誓いだ。強いだけではありません。海洋にはその腕に増して人望が。明朝の兵との試合、勝ってはならぬ。なぜでございます？よいか海王、我らは北斗のくず星。何人も北斗宗家を超えることは許されぬ。明朝、お前が力通りに戦うならラオウ時の命はないと思え。ラオウ時を。北斗宗家に生まれついたこの兵もまた哀れな定めに。
許してください。こんなところでは戦えません。嫌だ、死ぬのは嫌だ。これでいいんだ。俺が受けた屈辱、ラオウは知っていたのか。俺はそれをラオウの口から聞いた。そしてラオウは最後にこう言った。ラオウは兄の悲しみを知り、その兄を誰よりも尊敬していたと。軟弱なり弟よ。ウヌもラオウも長老軍だけ死を早める。ウヌに魔人の戦いを見せてやるわ。そこは吹き出すガスによって酸欠地獄。固形こそ無呼吸東方も我が奥義。俺は勝負に手段を選ばぬ。行くぞ。キレスと呼ばれても構わぬ。ウヌを倒し北斗宗家を滅すればキレスという言葉も心地よく響くわ。苦しそうだな。さすがの超人も手も足も出まい。その石柱はお前の動きを阻むように自由には戦えまい。お前はこれが北斗宗家に虐げられた反逆の剣、北斗逆思想だ。ここの煙は龍馬公園といってな、傷口からでも容易に血中に溶け込み全身を麻痺させるのだ。貴様を憲法家としては殺さぬ。時代の波に飲まれ自ら命を絶った弱者後世にそう伝えよう。こそラオウとの約束を果たそう。もし兄海王が歪んでいたら殺せ。海王は俺の中でいつまでも英雄でなくてはならないのだ。英雄としてか。そんな7度魔道を生きるこの海王には無意味。自決ができぬのなら俺がとどめを刺してくれよ。苦しい。バカな。俺の無呼吸東方を破る飛行は一つ。しかもその飛行は針の穴ほどの飛行だ。針のように髪の毛が。
生まれつきあらゆる毒素に強い抵抗力を持っている。そしてその力は暗幕光をつくことによって倍化されるのだ。なんという男だが、この海王、そしてラオウ、トキ、この三兄弟は剣において断じてクズ星などではない。ケンシロウよ、貴様には海王の腐敗の剣、ラオウへの土産に見せてやるわ。この構えは女人像に刻み込まれていた北斗宗家にのみ伝えられる構え。誰に教えられたわけではない。この海洋に染みついていた構え、この構えより打ち出す剣は未だかつて腐敗。その燃えたぎった熱勢は北斗宗家に虐げられてきた俺の怒りだ。やはりな、海王よ、その北斗宗家の血がお前にも流れているのだ。なんと、俺の中に北斗宗家の血が。その額の七星の技が何よりの証。女人像が伝えていたのは北斗神拳後期にまつわる悲しき秘話だったのだ。およそ2000年前、天帝の盾として北斗宗家はすでに世に君臨していた。だが押村君、究極の暗殺剣北斗神拳はまだ生まれていなかった。そして世は天帝を喪失し、狂乱の戦国時代に突入していた。この世の終わりの地獄へ覇者を多ければ世は乱れる。やはり覇者は一人にしなくてはならぬ。彼らが望む覇者と北斗宗家の血を引き、かつ新しき無敵の暗殺剣を創始できる男、その男こそが真の救世主となろう。折しも北斗宗家の血を継ぐ者、美しい二人の姉妹、桜花と主命のみであった。そして皮肉にも二人は同じ日に待望の二人の男児を産み落とした。このまま二人を同等に育てては二人の覇者を生み、天を国を二つに割ることになろう。伝承者選びに苦慮した北斗宗家の高僧たちは北斗宗家の聖地宝天台に二人の乳児を置き、飢えた狼にさらすことで天の声を聞こうとした。そして妹主命は姿を消した。彼女は自分の子主権を助けに行ったのだ。主命、なぜ
すみません、姉さん。姉さんの子さえいなくなれば、我が子が宗家の子として。私の病はもうこの夏を迎えることも、母を失い自分の命さえ失い、そうだったら主権はあまりにも不幸。母が鬼になっても我が子の幸せを。中明、これで竜王様が北斗宗家の伝承者に。いえ、伝承者は妹の子主権に譲りましょう。何を申される。いえ、これは私からのお願いです。命を懸けての。王家の命を賭した願いを目の当たりにした守護僧たちは、その深き慈愛に動かされた。今我らは確かに天の声を聞いた。二人の女の深き愛を背負いし主権こそ、この世に愛をもたらす救世主となろう。主権は二人の女を母とし、決してその愛を忘れることなく、地上最強の剣北斗神拳を完成創始した。その剣はあまりの清絶さと、その伝承者選びの秘話ゆえに一子相伝とされた。そして守護僧たちは王家の魂を弔うため、秘話を刻んだ女人像を建立したのだ。王家の子竜王にも出世の技があったという。その技は誇り高き王家の血脈の証なのだ。聞け、我が子たちよ。母に捨てられし竜王の子孫は愛を失い、愛に奉公しよう。誰かが愛を解かねばならぬ。それが北斗神拳伝承者の宿命と知れ。思えばラオウも時も愛に奉公していた。海王よ、その誇り高き血をこれ以上汚すというなら、倒すことが愛。今ようやく分かった。なぜこの海王が北斗宗家を憎悪し、前例でその抹殺を図ったのか。伝承者となる血を持ちながら、弾き出された血が怒り狂っていたのだ。恨むのならこの身を思う存分討つがいい。だが許すわけにはいかぬ。貴様の血は歪み汚れているのだ。それが北斗宗家の剣の限界なのだ。海王、お前が使った剣が北斗宗家の剣。しかし極められた剣ゆえに受け身の技も極められ、実戦での戦闘力をなくしていたのだ。
遮断。実戦において打ち出される拳にこそ隙がある。剣に互角ならば我が剣は敵の拳そのものを破壊するが奥義。押村君、今日までのお前は井の中の蛙。己より強い男と戦ったことがなかった。だが俺より強い男たちの戦場を生き抜いてきた。北斗神拳であるがゆえにその男たちを凌駕したというのか。断じて認めぬ。戻れ。この腕に再び力を。ならばこの地に残された俺とヒョウはやはり弟たちに劣るクズ星だったというか。いかに落ちこぼれたクズ星とはいえ天を目指した意地があるわ。俺はただ他者の道を歩くのみ。やれ。俺が今まで味わったことのない戦場の剣だが負けぬ。貴様だけには。何も望む。ただ最後一撃だけの力を。たとえ天地逆となっても己の道は変えぬ。お前もまさしく友だった。教えてくれ。もし俺が北斗神拳を身につけていたら。俺がこの場に倒れていたかもしれぬ。やはり俺が敗れていただろう。俺は敗者に情けはかけぬ。もっと早くお前と出会っていたなら、俺は俺の宿命に素直に。だが俺は取り返しのつかないことをしてしまった。一つはリンは生きているぞ。ハットヒョウ海王、俺はお前にやり残したことがある。行くぞ。
来た。さあヒョウ、お前の剣でこの俺にとどめを刺すがよい。バカ野郎、そんな剣でこの海王が死ぬか。お前には晴らしても晴れぬ恨みがあろうが。月に来たのではない。お前に一言言いたかった。俺が強かった。北斗宗家の嫡男としての力量が十分であったら、お前は歪まなかったはず。全ては俺の責。許せと。そんなことを言うためにお前はヒョウよ、また昔の幼き頃に戻って共に遊ぼうぞ。さらばだ、ケンシロウ。ケン、士官博のことはヒョウから聞いた。これでやっとリンも自分の願いが。リン、早く鍵を。お前が逃げたらあの子はどうなる？なんだよおい、食料まで。俺はケンシロウ、お前は？そいつは耳は聞こえるけど喋れねえんだ。おい、何のまでだよ。あとは彼女の心次第だ。心の叫びが言葉を誘う。喋ったリンが。私も戦う。大丈夫だ。ごめんなさい。後悔するはずはない。お願い、ケン動いて。作れるのはケンしかいないのよ。ラオウが呼んでいる。リン、バット、お前たちがこの最後の戦いを見届けるのだ。ユリアさんが生きている。ダメ、絶対に追わないって約束したでしょ。リン。でもいつかきっとケンは帰ってくる。きっと。ケン、
リンを再びあんたに会わせたかった。バット、男の顔になったな。リン、ユリアからお前にと。もうすぐあなたが倒されるということでしょう。その女の言葉に嘘はない。チェックメイトだ。今戦ってはダメ。北東竜拳士官博。ありがとう。生き返ったよ。リンは今日まで戦いの中に生きてきた。北斗を導き救世主を生み出すために。だがもはやその必要はない。リンは自分の幸せのために生きる時が来たのだ。ケン。リンの愛に応えられるのはお前しかいない。さらばだ。どれほど強くなったか見せてもらおうか。月泥の味は血も骨もこの地にかけて熱するのだ。まさに俺にとっての霊地、そしてお前の墓場だ。この地では大王は不滅。体に刻まれた傷跡からはもはや一滴の血も流れぬ。ましてやこの傷はラオウの心を捨てた傷、我が弟と決別を誓った傷なのだ。あれはこの国の制覇を半ば成し遂げた頃であった。ラオウ、何故戻ってきた。この国の噂を聞き真実を確かめに、もし兄者がこのままこの国を修羅の国とするのなら、いずれこの国は俺が奪う。ケンシロウを倒したら俺は必ず戻ってくる。兄者のやり方では天は握れぬ。世に覇者は一人。魔人が俺に最後の試練を与えてくれたわ。俺の中に残っていたたった一つの心、我が弟ラオウへの思い。
さらばラオウ。その日よりラオウ伝説はこの俺によって広められた。ラオウ伝説とはこの俺の情愛との決別の証なのだ。この傷とともにお前の心をこの俺の心に刻もう。俺はやわなラオウではない。もはや拾おうとしても俺の心は拾えぬ。だが拾わねばならぬ。それがラオウとの誓いだ。強いだけではありません。海王にはその腕に増して人望が。明朝の兵との試合、勝ってはならぬ。なぜでございます？よいか海王。我らは北斗のくず星。何人も北斗宗家を超えることは許されぬ。明朝、お前が力通りに戦うならラオウ時の命はないと思え。ラオウ時を。北斗宗家に生まれついたこの票もまた哀れな定めに許してください。こんなところでは戦えません。嫌だ、死ぬのは嫌だ。夏を迎えることも母を失い自分の命さえ失い、そうだったら主権はあまりにも不幸。母が鬼になっても我が子の幸せを。主命。これで竜王様が北斗宗家の伝承者に。いえ、伝承者は妹の子主権に譲りましょう。何を申される。いえ、これは私からのお願いです。命を懸けての。王家の命を賭した願いを目の当たりにした守護僧たちはその深き慈愛に動かされた。今我らは確かに天の声を聞いた。二人の女の深き愛を背負いし主権こそこの世に愛をもたらす救世主となろう。主権は二人の女を母とし決してその愛を忘れることなく地上最強の剣北斗神拳を完成創始した。その剣はあまりの清絶さとその伝承者選びの秘話ゆえに一子相伝とされた。そして守護僧たちは王家の魂を弔うため秘話を刻んだ女人像を建立したのだ。王家の子竜王にも出世の技があったという。その技は誇り高き王家の血脈の証なのだ。聞け我が子たちよ。母に捨てられし竜王の子孫は愛を失い愛に奉公しよう。誰かが愛を解かねばならぬ。それが北斗神拳伝承者の宿命と知れ。思えばラオウも時も愛に奉公していた。海王よ、その
誇り高き血をこれ以上汚すというなら倒すことが愛。今ようやく分かった。なぜこの海王が北斗宗家を憎悪し前例でその抹殺を図ったのか。伝承者となる血を持ちながら弾き出された血が怒り狂っていたのだ。恨むのならこの身を思う存分討つがいい。だが許すわけにはいかぬ。貴様の血は歪み汚れているのだ。それが北斗宗家の剣の限界なのだ。海王、お前が使った剣は北斗宗家の剣。しかし極められた剣ゆえ受け身の技も極められ実戦での戦闘力をなくしていたのだ。遮断。実戦において打ち出される拳にこそ隙がある。剣技互角ならば我が剣は敵の拳そのものを破壊するが奥義。押村君、今日までのお前は井の中の蛙。己より強い男と戦ったことがなかった。だが俺より強い男たちの戦場を生き抜いてきた。北斗神拳であるがゆえにその男たちを凌駕したというのか。断じて認めぬ。戻れ。この腕に再び力を。ならばこの地に残された俺とヒョウはやはり弟たちに劣るクズ星だったというか。いかに落ちこぼれたクズ星とはいえ天を目指した意地があるわ。俺はただ覇者の道を歩くのみ。やれ。俺が今まで味わったことのない戦場の剣だが負けぬ。貴様だけには。
もはや何も望まただ最後一撃だけの力を。たとえ天地逆となっても己の道は変えぬ。お前もまさしく友だった。教えてくれ。もし俺が北斗神拳を身につけていたら。俺がこの場に倒れていたかもしれぬ。やはり俺が敗れていただろう。俺は敗者に情けはかけぬ。もっと早くお前と出会っていたなら、俺は俺の宿命に素直に。だが俺は取り返しのつかないことをしてしまった。一つはリンは生きているぞ。あっとヒョウ海王、俺はお前にやり残したことがある。よくぞ来た。さあヒョウ、お前の剣でこの俺にとどめを刺すがよい。バカ野郎、そんな剣でこの海王が死ぬか。これでいいんだ。俺が受けた屈辱をラオウは知っていたのか。俺はそれをラオウの口から聞いた。そしてラオウは最後にこう言った。ラオウは兄の悲しみを知り、その兄を誰よりも尊敬していたと。軟弱なり弟よ。ウヌもラオウも上の分だけ死を早める。ウヌに魔人の戦いを見せてやるわ。そこは吹き出すガスによって酸欠地獄。固形こそ無呼吸東方も我が奥義。俺は勝負に手段を選ばぬ。行くぞ。キレスと呼ばれても構わぬ。ウヌを倒し北斗宗家を滅すれば
亀裂という言葉も心地よく響くわ。苦しそうだな。さすがの超人も手も足も出まい。その石柱はお前の動きを阻むように落ちる。自由には戦えまい。お前はこれが北斗宗家に虐げられた反逆の剣、北斗逆思想だ。ここの煙は龍馬公園といってな、傷口からでも容易に血中に溶け込み全身を麻痺させるのだ。貴様を憲法家としては殺さない。時代の波に飲まれ自ら命を絶った弱者後世にそう伝えよう。こそラオウとの約束を果たそう。もし兄海王が歪んでいたら殺せ。海王は俺の中でいつまでも英雄でなくてはならないのだ。英雄としてか。そんな7度魔道を生きるこの海王には無意味。自決ができるのなら俺がとどめを刺してくれよ。苦しい。バカな。俺の無呼吸闘法を破る飛行は一つ。しかもその飛行は針の穴ほどの飛行だ。針のように髪の毛が。生まれつきあらゆる毒素に強い抵抗力を持っている。そしてその力は暗爆光をつくことによって倍化されるのだ。なんという男だが、この海王、そしてラオウ、トキ、この三兄弟は剣において断じてクズ星などではない。ケンシロウよ、貴様には海王の腐敗の剣、ラオウへの土産に見せてやるわ。この構えは女人像に刻み込まれていた北斗宗家にのみ伝えられる構え。誰に教えられたわけではない。この海王に染みついていた構え、この構えより打ち出す剣は未だかつて腐敗。その燃えたぎった熱勢は北斗宗家に虐げられてきた俺の怒りだ。
やはりな。海王よ、その北斗宗家の血がお前にも流れているのだ。なんと、俺の中に北斗宗家の血が。その額の七星の技が何よりの証。女人像が伝えていたのは北斗神拳後期にまつわる悲しき秘話だったのだ。およそ2000年前、天帝の盾として北斗宗家はすでに世に君臨していた。だが押村君、究極の暗殺剣北斗神拳はまだ生まれていなかった。そして世は天帝を喪失し、狂乱の戦国時代に突入していた。この世の終わりの地獄へ覇者を多ければ世は乱れる。やはり覇者は一人にしなくてはならぬ。彼らが望む覇者と北斗宗家の血を引き、かつ新しき無敵の暗殺権を創始できる男。その男こそが真の救世主となろう。折しも北斗宗家の血を継ぐ者、美しい二人の姉妹、桜花と主命のみであった。そして皮肉にも二人は同じ日に待望の二人の男児を産み落とした。このまま二人を同等に育てては二人の覇者を生み、天を国を二つに割ることになろう。伝承者選びに苦慮した北斗宗家の高僧たちは、北斗宗家の聖地高天台に二人の乳児を置き、飢えた狼にさらすことで天の声を聞こうとした。そして妹主命は姿を消した。彼女は自分の子主権を助けに行ったのだ。主命、なぜ。すみません、姉さん。姉さんの子さえいなくなれば我が子が宗家の子として。私の病はもう